去年1年間の交通事故による死亡者の数は5000人を割り9年連続で減少しました警察庁によりますと去年1年間の交通事故の死亡者数は前の年より241人少ない4914人でした2007年は54年ぶりに6000人を下回りましたが去年は1952年以来57年ぶりの4000人台になりましたシートベルトの着用率の上昇、飲酒運転の取り締まり強化などが影響したとみられます